まあ、さっき西村先生が、西村さんが、小田先生という言葉は、まあ、思わず使っちゃったんですが、問題あるわけですけど、ね、そんな、まあ、この教師よりは、少なくとも、武士は普段から 武道の鍛錬をいたしますが、なかなか生中のことでは戦場の華々しい死なんてものがなくなってしまった。戦場を持たない軍隊と言われる盾の会の結成は世間に騒がせた。覚悟の核不自決を唱え、